勝手に散らばるなよ。聞いてる。恐怖は隠せないわ。どうすればいいかくらいわかるわ。絶好のチャンスだ。決断を私の庭からとっとと出ていけ。目がひりついたら視線はそらさない。決断を自分の摂理を乱してはならない。Mission accomplished. 獲物に余計な苦しみを負わせ